ちの方からってことだと思います。それでは幹事社の幹事社の読売新聞の浅子と申します。よろしくお願いします。まあ、中国主導で設立準備が進むアジアインフラ投資銀行についてお伺いします。まあ、この計画をめぐってはG7 の中でも英国などが参加を表明してますし、まあ他の G7 の各国も参加するということも出ています。で、現時点では、まあ、融資基準や運営の透明性がはっきりしないという、まあ、状況もあって日本は距離を置いている姿勢ですけれども、経済界の方からは、まあ、日本も関与して、海外のインフラ市場を目指す日本企業が不利にならないような、まあ、対策を取ってほしいというような声も出ています。で、このアジアインフラ投資銀行についての大臣のお考えと、またこの経済界からのこういう要望があることに対して、まあ、どのように、まあ、政府としての対応が必要かというお考えがあるか、その件を、お聞きしたいと思います。これはまあ基本的には財務省が中心になって判断されることになると思いますけれども、日本政府としましては、まあ、公正なガバナンスを確立できるのか、また債務の持続性を無視した貸付を行うことになりますと他の債権者にも損害を与えるというようなことがありますので、そういうことがあるかどうかといった、まあ、点を含めて慎重に、まあ、検討しているということであります。経済界からの声というのも伺っておりますけれども、まだ今の2点、公正なガバナンス、また、まあ、しっかりとした貸し付けができるかどうかということについては、まあ、確認できてないということでありますから、判断するのは少し拙速だろうと思っております。幹事社からは以上です。毎日新聞の発表が出ている日中間3カ国の外相会談が選出されましたけれども、3カ国の経済関係、日中間の FTA 交渉のですね、この現状認識と今後の見通しについて少しお願いします。我が国としてはもうご承知の通り、日中間の FTA というものはぜひ必要なものであって、早期に、まあ交渉をし、まあ、妥結できればということを思っております。そういう点からしますと、まあ、参加国間の外相間で交渉の加速化に向け継続的努力を払うということで一致したということは、まあ、いい方向だろうと思っております。まあ、こういう合意に基づいて今後、まあ、早期妥結を目指して交渉を加速化することに貢献していきたいと思っております。以上です。藤原敦さん、幹事社と申します。幹事質問にあったアジアインフラ投資銀行についてお話します。まあ、直近の外伝なんかによりますと、米国の財務省の次官がですね、まあ、世界銀行やアジア開発銀行との共存でいくべきじゃないかと、対立じゃなくて、で、まあ、協調融資プロジェクトとかそういうこともできるというような、まあ、ちょっと前向きな発言なんかもありましてですね、まあよくこういう経済、国際経済であることなんですけども、まあ、いつの間にか日本がちょっとはしごを破産してしまうというようなことがあったりとか、まあ、あるいは TPP と他の経済連携との関係とかもあると思うんですが、その辺について、まあ、中国の外交がしたたかだということもあると思いますが、それについて、閣内ではどのようなご意見があって、まあ、意思疎通はどのように図られているんでしょうか。まずそういう報道があるということは、私は承知しておりますけれども、じゃあ、財務省と関係省庁との間で協議がされているかというと、そういう事実はございません。財務省がしっかり対応してくださっているというふうに思っております。で、個人的に言いますと、先ほど言いましたように、そのしっかりとした融資の審査ができるかどうかということも一つのポイントでありますけれども、それにつきまして、その協調というようなことであれば、まあ、しっかりした審査ができるのではないかというようなことで米国側が発言されているのかなという気はいたしますけれども、詳細については私はつまびらかにしておりません。それに向けての何か急がなければならないかな。それはですね、私に質問していただくよりは財務省で質問していただいた方がよろしいかと思います。じゃあ私でも今日一部報道では再稼働した原発の電源をですね、この日処理した人数を決定に新しい電力監視が、まあ、それを監視して、
少なくともそういうことが私の段階で検討しているとか決まったというような事実はございません。ただ一方でやはり今後小売市場を活性化させる競争をしっかりやっていただいて安価な電気を消費者にお届けするという観点からしますとですね、安い電力を再稼働した後の安い電力を、既存の電力会社だけが売るということではなくて、しっかりと卸売市場等々取引所等々を利用していただいて、新しく参入される方たちもそういう電力が利用できるというようにするということは大変大事なことだろうと思っております。はい、よろしいでしょうか。それではこれで終わります。